ののはノンストップ。私、辻のぞみがお送りするののはノンストップ。どうしてのぞみという名前がついたかというと、希望を持って美しい子になるようにとつけてくれた名前です。美しいなんてそんなもう照れるな。そしてののというあだ名がついたのは、小さい時にのぞみのぞが言えなくて自分でののと言っているうちに、周りの人からののと呼ばれるようになりました。そんな辻はもう少しで中学2年生ちょっぴり大人になろうなんて全然思っていません。だって大人になったらノンストップののじゃなくなってしまうからです。そんな私辻のぞみが21世紀ノンストップでやっていきたいことは、歌でも元気、ダンスでも元気、どこでも元気、ずっと元気でレッツゴー。そんなノンストップののにみんなダッシュだー。